今回はですね、世界の満員電車がやばすぎるということで見ていきたいんですが、まずは日本の満員電車。これはね、見慣れた光景というか、見たことがある範囲だと思うんですが、ここから世界に目を向けると、まずこれインドですね。これ女性専用車両なのかわかんないですけど、乗ってるのがね、全て女性。普通にドア開いて、みんな自分の手でしがみついているんですけど、次はですね、こちらもインドで、今回は男性なんですよね。ただこれ途中で1人男性落ちているんで、これ大丈夫かなと思うんですけど、最後、バングラディッシュとかね、海外はさらに電車の上にも乗るぐらいやばいということで、今回は世界の満員電車を見ていきました。